ということで、シーズン6第4試合はミスタードロップアウト悪味 VS 5代目王者葉月エリカ。開幕戦でスタートダッシュを決められなかった王者葉月は、今度こそ自慢の剛腕で勝利をもぎ取ることができるのか。24番になった。整理券番号24番の葉月は迷わずスロット魔法少女マドカマギカ2の島へ。前回来た時も ここ取ったけど、昨日カード出てないんだよ。一応隣が出てる、隣と隣が出てる。まあちょっと設定入ってて出たかどうかわかんないですけど、いいや、とりあえずカード。多分どっかには毎回高設定あるんですけど、何度来ても掴めないんで1回くらい掴みたい。対する悪味は145番で入場。ちょっととりあえずこの台を、微妙だな、昨日の履歴が悪くもないし、こっちにしようかな。どうせなら変更共同したときに昨日の履歴が悪い台の方がいいので。このホールさんね、まあ、ちょっと4つに分けると、ジャグラー系と置き時系と、あとノーマルの大きいスロと、まあ、それ以外っていう風に分かれると思うんですけど、毎回確実にね当たりが見えてくるのってこの花々系だと思うので、とりあえず花々を打ちたいと思うんですけど、その花々の中でもね、台数が一番多いグレートキング花々を。その後店内の朝一状況をチェックするあくび。モンハン月下が127でまで全長いってたので、まあ、リセットされてるのかな。なんか前昔来てた時ってね、ここほとんどリセットなかったんですよ、設定変更以外の。普段なんか東京に住んでるとね、あんまり花々打つ機会ってね多くないんですよ。まあ地域差っていうところなんでしょうけど、東京はやっぱ告知者だとジャグラーの一強という感じで、まあこれがね茨城とか栃木とかになると、関東でもそこそこ大きいスロの30杯のシェアが東京と比べると強いんですけど、で千葉はねどうなのかっていうと、千葉もね別にそこまで大きいスロ強いっていう感じはないんですけど、まあただこのホールさんに限って言えばオープンからずっと30杯のね大きいスロー、まあそれなりにずっと設置しているので、まあそんなに ジャグラーと比べても見劣りする感じではない。まあそもそもここのホールさんオープンしたのは2年ちょっと前なんですけど、まあもちろんプライベートでそのグランドオープン期間に通ってたんですけど、まあ花々打ってましたからね僕。過去の傾向から花々シリーズを選択したあくみに早速122ゲーム。投資2本、投資2本、本当？
まあ、すげえベル揃ってるけど。追加はゼロ。ここでフラッシュするかどうかがしない。まあちょっと若干移動はもうしたいんだけど、なんかね、通常時のベルがやたらいいんだよな。多分ゼロゲームだったとやっぱ思うので、さっきの時点で、ビッグ引くまでにね、ベル23個引いてたんですよ。通常時のコイン持ちは良好な様子。そしてゲーム、あくみ71ゲーム持ちコインでビッグボーナスゲット。フラッシュはなしだけど、スイカ1回。その頃の葉月エリカは、スイカから広角にはいたと思うんで、それでかな。さあ誰でしょう。うわ、ホムラだ。私一人で片付け、これは外せない。出てきたのはホムラ CZ。 ここで ART マギガラッシュにぶち込むことができるのか。引いた。そして赤くならないのか。スイカだもんな、引いたの。ジャック攻撃2回。これやばいかも。あー外した。嘘でしょ。もう嫌な予感はしたんだよな。一方、周りの挙動を気にしながら花々を打ち続けているあくみは、今んとこ朝一ビッグ4台確認して、自分の台も含めて、パネルフラッシュが1台だけですね。180ゲームビッグ。フラッシュはなし。まあ今のところね、通常時のベル確率、ビッグ確率、それからビッグ中のスイカ確率は良好です。足りないのが、まあ、朝一のパネルフラッシュをしてくれなかったことで、設定変更されている可能性が若干下がることと、まあ、レギュラーが当たってない、まあ、まだ400ゲーム弱ですけど。まあ、それぐらいなのでね、トータルで勘案するともうちょっとこの台を打ち続けるべきかなという判断になります。19ゲーム。早い。35ゲーム。リセット挙動こそ確認できなかったものの、持ちコインでビッグボーナスを重ねるあくみ。肝心のパネルフラッシュは、
追加1のフラッシュはなし。まあでもこれだけペースで当たってればさすがにちょっとまだやめづらいけど、あんまり当選率ちゃんと見てなかったけど、追加 50% もあったんだ。マジかよ、外したんかい。プレー2回引いて追加1回引いて外すってプレー 33% でしょ。やばいな、なんか今日嫌な予感がする。ホムラ CZ の失敗を引きずるハズキ。その後打ち始めてから400ゲームが経過したところで、ドッチェリー、もうそろそろ当たってもいいんじゃないと思ったら発見しちゃったな。残念ながらこの強チェリーではボーナスに当選していなかったものの、また強チェリー。でもこのステージ行ったってことはこれまたボーナス当たってないんじゃないの多分。葉月の予想通りここでもボーナスには当選しておらず、お勝った。チェリーだ、これもう1個2個前の強チェリーだ、チャンスを当たってて、それでキューベチャレンジとかに昇格する可能性もある引きだったけど、ボーナス当たっちゃった最後の強チェリー。キューベチャレンジでよかったんだけど、まあいいや、とりあえずボーナスいけた。葉月エリカ投資1万4000円でビッグボーナスゲット。わー来た、よし、なんとか ART。 どんな未来が、まあまあ、ビッグ中の7揃いでめでたくマギガラッシュに突入した葉月は、その後守備よく上乗せゾーンマギガクエストに突入。どこまで乗せることができるのか。神様2個いるよ。ソウルジェムはプラス20以上なんで取れると大きい。ただ自力でこれを回避しないとダメだ。今回は45ゲームの上乗せで終わってしまうが、その後再びマギガクエストに突入した葉月、今度はどうだ。あーダメだ、全然ダメだ。残念ながらここでも乗せられず。だがしかし、あ、ホムラだ、乗って、よし30以上、50、でかい、ボーナス来た。久しぶりにやる、はい、かわいい。マギガラッシュ中のボーナスゲットに成功した葉月は、ここで対戦相手アクミの状況をチェック。あれ、モハコ使ってる、1000枚ぐらい出てるってことはプラスだよね、ってことはプラスだよね。まあでもまだ追いつけはするとは思うけれども、でも今他の島とか見てるからそんなによろしくはないのか、ホールの状況をチェックしているのかちょっと分かんないんですけど。あと外線もやっぱ昔から客付きいいんですよね。なんか花コーナーに座ってたら気づかなかったけど、めっちゃ稼働いい。
ここの島のマイジャグもなんかいつも2台ぐらい当たりがあるイメージなんだよな。まあもうちょっと僕の台は数値が落ちるまではしばらく打ってみたいとは思ってますけど。とここでベルが100個。おっ、結構ベル確率が落ちてる。740ゲーム。まあまあこのゲーム数でまあ確率差を考えてもベル確率参考程度にしかならないんですけど、若干落ち方が急落な感じだから嫌な感覚はある。そんな悪味はさらにベル確率を下げてしまったところで、ちょ、隣の台に移動します。強い要素がなくなっちゃったので悪味ここで左隣で移動。この台も浅い次第なので初ビッグ引きたいところですけど、早い段階で一方マギガクエストに突入した葉月は、あーでもでかい60。開幕戦の反省を生かし1枚でも多く出玉を増やしたい葉月だったが、今回は815枚のコインを獲得して終了。そして直射3回しか引いてない。プロチェリーの方が引いてるのか。引けてないだけっちゃ引けてないだけなんだけどな、どうしようかな。悩みに悩んだ末勝負続行を決意した葉月はその後さやか CZ に突入。再びマギカラッシュにぶち込むことができるのか。お、甘くなった。頼むよ。マスアップだよ。あ、もう決まった。よかった。ハズキエリカ CZ 成功でマギガラッシュに突入。10ゲームはのせしただけだった。結局このマギガラッシュを生かせなかったハズキ。設定カンパ要素も弱いためここで一旦コインを流す。はい、642枚とりあえず、マドカー2で流しました。ちょっと今すぐに打つ台がないので、これだけちょっと見てから次の一手を打とうと思います。ちょっと検します。なんかあれ、今例えばベル確率とかは6以上の確率で落ちてるんだけど、この大した根拠もない台に座って235ゲームとか はまるとやめたくなるよね。もう6を打ってたってこんな、これぐらい1日打てば何回もはまるゲーム数なんですけど、その後もハイビスカスランプが光らなかった悪味は、ちょ、ハイビスカスランプ壊れてるからちょっと移動しよう。
生産中です。もう一台打ちたい、花々を。当たんなかったな、420ゲーム。さっき1台目打ってる時は、あ、今日 楽だなと思ってたんだけど、もう瀕死ですよ。963番台では何も当たらなかった組。3台目もグレートキング花々で勝負。3台目持ちコインでつながってくれればいいんだけど。果たして持ちコインでつなぐことができるのか。あぶねえ、今スイカ取りこぼしたかと思った。69ゲーム移動してから37ゲーム。あくみ69ゲーム持ちコインでビッグボーナスゲット。フラッシュしろ。しない。残念ながらパネルフラッシュは確認できず。そしてお初レギュラー63。赤。ここでもパネルフラッシュを確認できなかったものの、その後も早いゲーム数でボーナスを重ねるアクミ。アクミがこのボーナスを消化したところで前半戦終了。はい、ちょうどここで前半戦が終了となります。まあ、朝からね、花々コーナーに来て、出だしだけはものすごく好調だったんですけど、まあ、今ちょっと一進一退という状況に、なっていますけど、まだ投資が2本で浮いている状況なので、まあ、なんとかこのままブラッシュ収支を保っていきたいと思います。まあ、あと葉月さんの状況はあんま見てなかったので、まあ、ちょっと昼ご飯食べながらその辺の情報収集もしたいと思います。はい、とりあえず前半戦はこの辺り。対する葉月は、前半戦終了の時間ということなので、ギリギリでちょっと台をとうとうもう台を見つけまして、まだね544ゲームしか回ってなくて、レギュラーが3回、ビッグは1回なんで、ビッグがちょっと引けてないんですけど、まあまだ可能性があるかなって。場所的にも目立つところに割とジャグラー入ってるイメージがあるので、本当は TARTQ 打ちたいんですけども、ちょっとそれで打つ台が今のところないので、まあこれでちょっと枚数を増やしていけて、で枚数ポイントも目指していければなっていうところで後半頑張りたいと思います。ということで後半戦、まずはマイジャグラー3に移動した葉月から。あとちょっとでプラスにはなるんですけど、プラスを目指すこと、まあ、あくみさんに勝てればなおいい、さらに2000枚流せればもっといい。まあ、ただそんなにいいかどうかもわからない台なので、ちょっとね様子を見つつ、様子と投資によってはまあまたちょっと ATRTQ を打ちに行かなきゃいけないかもしれないですね。あ、勝ってた、よそ見してたら単独。えい、レギュラーか。173、まあ、単独レギュラーなんで。まずはレギュラーボーナスをゲットした葉月。ここからボーナスをつなげることができるのか。おう、早い。あれ、ちょっとレギュラーじゃないこれ。ほら、なんか過去の感じだとこの1列に
2台ぐらいはいい台があるかなっていう感じだと思うんですよね。で真ん中の方に1台結構出てる台があるんで、まあ、それは当たりじゃないかなと思うんですけど、あとそれっぽいのが今のところないんで、まだこれはワンチャンあるんじゃないかとは思ってはいるんですけども。そしてあくみはせめてちょっとね、初ビッグの後のパネルフラッシュだけは前代確認したかったのに、向こうも2台当たってるし隣も当たってるし、多分一番ダメなタイミングで昼ご飯行っちゃいました。運悪く他の台の挙動が確認できなかったあくみはここで店内の状況をチェック。ゆっくりで行くとこのツインドラゴン花々がちょっと強めなのかな。じゃあなんか開いたぞ。あ違うのか。なんかジャグラーっていうのはあれなんですよね、設定配分投入率、高設定投入率ももちろん大事なんですけど、まあ、結局ねボーナスでだいたいいい台か悪い台か判断するしかないので、まあ、なかなかその当たってる台がうまい具合に開くっていうのはあんまり期待できない。と言ってる時にこれがある。まあでもちょっと打ちたくないな。そこそこ回ってるんだよな。ちょっとこれ打とうかな。偶然見つけたゴーゴージャグラーへ移動するアクミ。持ちコインは30杯なので一旦コインを流す。はい、花では404枚のコイン流しました。2本しか投資してないので今のところ300枚ぐらいの打ちです。まあここからもっと、2000枚目指して次の台で頑張ります。まあなんか、昨日のデータもなんかありそうな台で、しかも今日が昨日っていうより一昨日からもうずっと化けが強い、状況が続いてて、まあ、今日も2300回ってて、化けが9回当たってるので、まあなんか中間以上はあるんじゃないっていう雰囲気。じゃあこれプライベートでも打つのかって言われたら実際は微妙なんですよ。多分マイジャグなら打つけど高ジャグだともう一押し足りない。まあでも他のダラダラさっきの台を打ち続ける。当たったよりは、あくみ投資1000円でビッグボーナスゲット。その頃の葉月は、まあ、これがでもビッグが連チャンして出てきてくれればそれならそれでいいんですけど、こういう時引かないんだよビッグ、なぜか。あー、よかった、よかった。なんでまたレギュラーなの。もう良くない、ビッグ出てきても。しかもまた単独でしょ。お、さきペカ単独、もうビッグでいいよ、ビッグで。わあ、よかった、18ゲーム。ようやくビッグボーナスをゲットした葉月、ここから波に乗ることができるのか。お、また先ペカシリーですね。まだビッグ、あ、よかった。
まだビッグでいいよ。よし、20ゲームうまいこと言ってる。1400枚で2000枚でしょ。1400枚ジャグラーで出すのきついぞ。6ならねいいんですけど、相当ビッグの引きがいいかだよな。あと6でもビッグの引きが悪かったら時間内に1400枚きついかもな。一方、そろそろ出玉が飲まれてしまいそうなあくみは、189元。3化け。ここはなんとか持ちコインでボーナスをつなぐが、結局追加投資を強いられるアクミ。まあこの稼働率だとね、もともとその島でチェックしていた人っていうのもいるはずなので、まあ花々の島で売っていた僕が判断できることなんてないんですよ、ほとんど。なので今日のこのホール状態では、途中から AT-ART 機っていうのはもうゲーム数狙いだったりとか、ハマり台狙いだったりとか、まあ、はたまたハマり誤爆狙いとか、対戦ポイント的なあれでね、まあ、そういうのでもなければね、ちょっと打てないなと。まあ、そういったことを総合的に判断すれば、まあ、空いている台の中ではこのゴージャグに座ったっていうのはそこそこベターな判断だったのではないかと思います。まあ、追加投資今のところ止まらなくなってますけど、このビッグが何連かした後に今までの中で一番ハンバルあるある、ジャグラーはもう本当そんな気がする。単なるオカルトですけど、今気分よくしてくれたじゃんみたいな、上げて下げる、上げて落とす。さすがの剛腕も鳴りを潜め弱気になる葉月。このまま飲まれてしまうのか。あー当たった。よし、324。171。また単独買わないか。でもビッグでよし。58ゲーム。そして追加投資中のあくみは、まあ、今日のボーナス確率だけを見たら、まあ設定4とかぐらいの感じなんですけど、まあ、昨日、まあ、昨日からの流れを考えると、落とすなら1ないしは設定2に落としそうな感じだから、まあ据え置きがちょっと期待できるんじゃないかなっていう台なので、まあそれもあってね、ちょっとこの台を選んだんだけど、今のところ結果にはつながってないと。ここに兄さん、いかがですか。いかがも何もないよね
なかなか厳しい戦いに今回もなりそうだな。いやもう新しいお金をくれと。あくみ頼みのレギュラー確率が下がってきてしまったため、追加投資1万2000円で諦める。全然まだ可能性はあるっちゃあるけど、これ以上粘っても良いイメージが湧かないのでやめます。あーどうしよう、惜しいな。あと2回、3回ぐらいレギュラー足りないけどだけなんだけど、打てるっちゃ打てるんだけど、もう傍若したくないね。こんなとこでもしパってこれぐらいしかないんだから、 見た目1台、まあ、こんなコーナーに来てこう設定、自分が途中から座れるわけがないよね。な鏡とかもこれ結構な台数あるんだけど、1台も6っぽい挙動の台がないんだよね。打つ台ない。そんなあくみがやむを得ず選んだ機種は、もう何も取れなかったので、まあ何も打たない時間もちょっと疲れてきたので、まあまあ設定1でも機械割り 100% ぐらいのアクロスを打ちながら、他のもっといい台が開くのを待つというスタイルにしたいと思います。まあ2以上あればね、期待値もっと 出るから、最低1って考えたら。当たった。258ゲーム。あくみ投資4000円、258ゲームでレギュラーボーナスゲット。追加投資が4本。あくみさんほどの人がやっぱ苦戦するっていうのは結構難しいんだろうなって、まあ、毎回来て難しいなって思うんですけど、ここで立ち回るのってなんか運よく勝つことは多いんですけど、ね、あくみさんがどうしようかなってしてるのを見るとやっぱ難しいんだろうなって。台数も多いし、あんまりなんかこうすごい特徴があるかって言われると、毎回決まった癖みたいなのが見当たらないというか、まあ、台数が多いから分かりづらい、逆に分かりづらいのかなとも思うんですけど。お、光った。よし、ビッグ146ゲーム。ずーっとしたザラプレイやっとでもレギュラーにビッグが追いついてきたけれども、おう、ダメだ、ジャグラーは棒取っちゃいけないね。37ゲーム、ベンチャンしてくれ初めて。あーチカチカしてる、第一停止で、なのでビッグです。49ゲーム。77ゲームだった。ジャグレンに成功した葉月エリカ、早いボーナスを重ねて着実にコインを増やす。そしてこちらはバーサスでも追加投資を強いられているあくみ。まずいな、もうなんかプラスがすげえ遠くなってきちゃったよ。気がつけばプラス収支が遠くなってしまったあくみ。バトルも終盤、ここから盛り返すことができるのか。
これぐらいの連チャンしてくれたら全然プラスになるの。さっきのゴージャグもそうだし、このバーサスもそうだけど、打つ人が変わった途端に当たらなくなる現象をなんとかしてほしいよね。しかもビッグでしょ、これは。288ゲーム。300。あと、ほとんど持ちコインを使わずビッグ2回引かないと。ノーマルタイプで1000枚、950枚ってまあまあハードル高いんだよな。なんか昨日と同じグラフになってきたな、なんとなく。158枚あと流せば3枚プラスなんで、最悪159枚取っといて1枚プラスにしてやめる。フラッシュ氏を死守するためなら王者のプライドをも捨てる覚悟の葉月。すごいずるいけど、1ポイントは最低死守するっていう意味で、それもありだよな今日の状況だと。ちょっとどれぐらいか分かんないけど少し移しておいて、200枚くらいあるかな。ちょっと上に上げとこう。って言ってもね、時間がねまだねもう少しあるんだよね。そしてその後もハマった葉月は、いやー500超えたよ。さあどうしようかな。上の出玉を使っちゃうか、他に行くか、もう一回見に行きましょう。もう負けてるならしょうがない。でもな、負けててもプラスで終われば1ポイントもらえるでしょう。ゼロで終わるのが一番嫌だから、勝ってもマイナスだったら1ポイントしかもらえないし。次の一手に頭を抱える葉月が出した答えは、まだ時間もあるからしょうがない、打ちますか。この出玉を使いたくなかったけど、結局ドル箱のコインも飲まれてしまった葉月はここでマイジャグラー3を諦める。どうしましょうかね。逆にもうビッグがいい台振った方がいいかなっていう気はしてきた。よくわかんないけども、あれがダメだったらもうちょっとこっちでレギュラー足りてないですけど、ゴージャグってどうだっけな。じゃあもう残り時間も少ないので早めにビッグを引いてくれることを祈りつつレバーを叩きます。ゴーゴージャグラーに最後の望みを託した葉月、果たして結果は。悲しいぐらい当たらない。ギリギリまで粘ったんですけども当たらなかったのでもう諦めます。もうゼロポイント続きはちょっときついなと思ったんですけど、しょうがない。エリカ、ここで実戦終了。今前のゲームがで当たってたっぽい。232ゲームレギュラー。
いきなり揃った48ゲームレギュラー。残りこれだけよ。これはビッグだろう。137。314枚、600枚ぐらい足りない。やっぱりもうまあ実戦終了可能時間にはなってるんですけど、まあこっから数百枚さらにマイナスになったところで何にも変わらないので、ちょっともうちょっと打ちたいな。切れ目がある。斜めスイカテンパイ揃うよね。最後に粘りを見せたアクミはここで無念のタイムアップ。気になる獲得枚数は、はい、バーサスで235枚、交換と。まあまあ設定期待してね、打ったわけじゃなく無理くりなので、まあしょうがないかなという感じでフィニッシュになりましたけど、まあこれで結果どうなるか、エンディングの方を楽しみにしてください。お疲れ様でした。バトル終了。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、混沌とした1日が終わりましたけど、はい、まああんまり今日葉月さん の、はい、様子見に行ってないんですけど、はい、まあおそらくですけど2人ともなんか、はい、グダグダに終わった感じなんですけどね。そうですね、なんか手応えをって言われても、はい、特にない。手応えってなんだろうっていう感じですね、なのでまあちょっと早めにちゃちゃっと本日の勝敗の結果を発表してもらいましょう。はい、いい勝負、すごいいい勝負してる。引き分けじゃない？あれって引き分けじゃない？引き分け、引き分け、引き分けか、まあ、かなと若干思ってた。これぐらいなのかなと思ってた。本当ですか、ノーマルしか打ってなかったじゃん。打ってない打ってない。だからもっと使ってないと思ってました。朝一花でしたっけ。花、うん、そうそう、花花打って、はい、朝一ね、ビッグ5回ぐらい引いた時が今日面白い、今日パスロー面白いと思ったらその時だけで、もうそっからは全然でしたね。花打って花打ってゴージャグ打ってバーサス打って、もうずっと、もう本当にずっと少しずつ、減らす感じで。私は、ここでスロット魔法少女マダカマイカ2を多分、うん、まあ、1台2台ぐらいはいい台があるんじゃないかなって毎回思ってはいて、なんとかしてそれを見つけたいと思って朝一まあ行ったんですね。でもう私のこの今日の結果は朝一ホームランのチャンスを外したところでもう終わってたんですよ。やれない日だったっていうね。やれない日だったんですよ、とは言いつつも642枚流して、その時点でマイナス100枚くらいだったんです。でジャグラーをすっごい探して一旦プラスまで持ってったんですよ、そしたらそこから一生当たりませんでした。一生ゴーゴーラムだったから一生当たらない。一生ってことはもう明日以降も当たらない。ずっと当たらない。そうなんだ。いやマジで一生ですよ本当。もう途中までは良かったんですけど、途中まで勝てるかなと思ってたんですけどね、結果最終的に、はい、まあ、な今日ねちょっとね、まあ、本当に個人的な印象なんだけど、はい、日が悪かったと思うよね。日が悪かった、うん、なんか特に昨日とに4日前ぐらいがね、うん、すごい全体的に出てて、ね、今日予算ねえんじゃねえかっていうね。リアルな日が悪い。月末リアルなの、ね、2月、2月日数も少ないし。あ、そうですね。いや本当に、ま、月末ですね。本当にそれじゃないかなっていう、はい、なるほど。なんかいつも来てる時より、はい、ちょっと本当に打てる台が少なくて、あと昼ご飯のタイミングが悪かった。これはマジで、狙いとしてはちょっと、はい、朝一設定変更後リセットされると、花々パネルフラッシュが2分の1でするんですね、はい、
それを全部見たかったんだけど、はい、なんかあんなに稼働いいのに花々俺のいる島あんまいなくて、そうです、ね、で昼ご飯から帰ってきたら大体もう引かれてて、はい、あれそれが見れなかった、見れないつ、それかな今日の範囲は。うーん、じゃこれ結果どうなるんでしたっけ、引き分けの場合はどんどんゼロになる、ゼロゼロゼロからマイナス、プラスで終わって、うん、そういうことか、そういうことか、そうなんです、1-1もらえたんですけど、うん、ゼロっていうことですね、はいはい、まあでもこれさ、1試合でだいたいさ3点4点ぐらいは動くわけじゃない、はい、まあまあこれぐらい許容範囲でしょ、まあそうですけど、うん、まあゼロのままなんでね、私もこれ、はい、あの2回ゼロポイントの場合、うん、あの経験者の人たちチャンスカードって呼ぶんですよ、完全にこれチャンスカード確定したなと思って、優勝したことあるし、そんなことは言わない、そういうあれなのね、でも一生当たんないらしいよ、まこまこさん、あの第一シーズン優勝して第二シーズンチャンスカードって言われてたんですよ松間優よりチャンスカードってことチャンスカード多いな、でもチャンスカードっていう風にチャンスカード、じゃあ俺まだ使えるのかなまだまだ、はい、残ってるかと思うんですけれどもあのね、それでまあ今日僕らが第2シーズン、ちげえな第2クールの、はい、初戦だったので、はい、まだ他の4人のね、結果はわからないですけど、はい、僕本当に多分見てないで言うけど、もうカイザーとかはどうしてもうポイント増えないし、わかんないぞ、わかんないよ、朝から言ってるけど、はい、まあだからそんなに開かないんじゃない？僕の次の辻くんが、はい、うん、辻さんな、まあポイント取ってもまあまあすげー出してない限りは、まあそうですね、うん、はい、6-7ぐらいまでなんで、うん、まあなんかちょっと面白いまま後半に行けるんじゃないかなと、っていう期待したいところですね、うん、はい、ほら連覇かかってんだから。無理ですってこれ、 あれだってジャグラー一生引かんないんですもん無理ですって、いや次だよ、次次ジャグラーの跳ね返りがあるかもしれない、はい、なるほど、はい、そんなこと言うんですねそんなこと、人のことだと意外と勝手意外と身勝手に、はい、はい、ということで、はい、次戦からはもっと重要になってくるので、次回の対戦もお楽しみにしてください。それではさよなら、さよなら。人気テレビ番組が YouTube で見れる、充実のラインナップで配信、毎週火曜最新ウィッチと光の面白いテレビ、毎週水曜配信嵐と松本、毎週木曜配信魚拓と乱世の土とすっぽんぽん、毎週金曜配信どうにか貧乏家族、さらに第3第4月曜サイトセブンカップの最新大会を配信YouTube オリジナル番組未公開シーンも定期で配信予定、メンバーシップに登録して限定動画を楽しもう、リクエストもどしどしお寄せください。サイトセブン TV